はい、という実況のバッドセブンを始めていきたいと思います。これかな。前回はちょっとね、久しぶりの、になってしまったんですけども、前回は、地下にエイリアンがいたということで、地下に行ったらそこにはエイリアンの死体があって、なんとエイリアンはすで、に、全滅絶滅していたと。でエイリアンを滅ぼしたのは、エイリアンが生み出した、機械生命体が創造主に反旗を翻して創造主を根絶やしにするという衝撃展開が語られましたね。でその機械生命体にも、まあ、個性があるというか、なんかアダムとイブっていうやつが、男が出てきて、そいつらがね、あれなんですよね、結構前に出てきた全裸の全裸の男いたんだけどそいつらがいつの間にかアダムとイブっていう名前になってまた出てきたっていう。しかもめっちゃ強くなってたんだな、あれな。まあ PV っていうかオープニングムービーで何度も流れたからね。まああれが多分因縁の敵になるだろうとは思ってたけど、もう早速で行きましたね。アダムが男は分かるけど、イブもね男っていう、どっちも男やんみたいな。アダムとイブといえばね、最初の、人類、最初の人類だと思うんだけど、でも今作はイブも女じゃなくて男やからな。以上がエイリアンシップの報告です。そうか、エイリアンシップ。すでにエイリアンは、この情報は人類会議で結論が出るまでは人類会議最高機密として扱うことにする。人類会議、くれぐれも他言のないように。はい。君たち二人にはパスカルという名の機械生命体の情報収集を命ずる。パスカル、あの怪しい感じの機械生命体ですか。 あれか、あの月面の人類会議からの通達だ。特殊な個体の調査は今後の作戦の重要な資料となるからな。了解しました。人類会議って言うとなんかすげえあれっぽいけど、エヴァンゲリオン感あるよね。司令官も本当に人使いが荒いですよね。しかも行き先はまた廃墟都市ですか。久しぶりだしちょっと休んでいきません？トゥビー、気が向いたらね。なんかメール来た。ジャッカス、魚。お値打ち情報。これサブクエストかな。パスカリのどこだっけ。パスカの村、これかな。もう前回からね、この自動販売機みたいなとこに行ってアクセスポイント行って、他のアクセスポイントに転送できるようになったから、これだいぶ便利だね。もうルーラーみたいなもんやからな、これ超便利だわ。機械生命体の動向、まあ、パスカルも機械生命体やから仲間っちゃ仲間なんだよな。あのアダムとイブとか。
これちゃんと動物とか倒さないと素材が手に入んないのか。パスカル、こいつ。あ、じゃあエイリアンが絶滅したこと知らないんだ。はい、何でしょう。パスカル、はい、この村以外にネットワーク、この村に先日お二人に倒していただいた遊園地の歌姫の勝利。歌姫、あとは森の国。森の国、この近くそこに機械生命体でとても排他的なグループ。場所は廃墟都市の大きな商業施設のあのあたりが最近です。森の国。はい、なんでしょう。すげえまともなこと言ってる。さあ、森の国か、次のステージか。どうしていくんだ。馬みたいなロボ。もうなんかサブクエストだらけだったな。それマップ見ていこう。どこだこれ、何目的地。こうか。これはどっから行けばいいかな。あ、でもここからも行けなくはない。うん、いや、この転送あそこ行くか。ダクセスといったっちかな。演出のため仕方ないとはいえ、このなんかロード時間が結構ねもどかしいよね。あ、どうだ。こちらオペレーター 6O 2B さん聞こえますか。こちら 2B 受信している。起動したアクセスポイントからのモニタリング信号が途絶しました。位置情報を転送しますので原因を調査してください。了解。あ、これサブクエスト。マップ。裏切りの夜か。
まあそこら辺も暇の時やっとこう。んこれどっちだ、わかんねえ、こっちかな、こっちか。こう橋は壊れてる、いや大丈夫か。トゥビー、何、いつになったらナインズって呼んでくれるんですか。ナインエスで十分伝わる。まあそうなんですけど、でも仕事って大変ですよね。ここがパスカルの言ってた商業施設の廃墟みたいですね。記録によると、あ、なんか行ってきた気がするな。デパートという場所だったみたいです。これ行ってきた気がするな。あれどうすんだこれ。こっち行けないね。通れないな。何か仕掛けがある。僕らも人間だったらこんな場所で楽しく買い物をしていたんですかね。家庭の話は無意味真面目だな。トゥービーは。お疲れ。警告、直上に機械生命体反応多数。何何。森の王万歳。どこ。うわー、めっちゃ来た。気を抜かないで、ダイエス。そんなこと言ったって僕はスキャナーモデルだから戦闘はあんまり得意じゃないんですよ。森の王、森キング。全然敵とかレベル高いんだよな。レベリングしないとね。なんかあいつ逃げてばかりですね。どうなってるとお前。あれ爆発するぞ。頭部。お？なんか割れて？ええ、何これ？あ、ここは？なんだ、これ。なんやこいつ。あなた方は？怪しいから怖そう。トゥビー。うわ、ちょっと待って。破壊する。ダメ！ダメ。なんなんでしょう、あれ。え、なにマジであれ何だったの。規制してたの、それとも逆に乗せばしたのか。この先が森のある地域みたいですね。すごい自然が広がっている森林地帯。目標敵アンドロイド。お前敵か。戦闘状態。あ、なんか牙。いませんや。来ましたね。油断しないでください。それはこっちのセリフ。いやもう死んでます。もうとっくに死んでます。これさ、このゲームね、これ前回も言ったんやけど、このゲームね、ダメージ食らった後にこれ無敵時間多分ないんですよね、これ。だから、さっきみたいになんか連続攻撃食らうと、もうかわせないんですよね。かわせない。さっきなんか突進されてさ、あれもう、
1回目ダメージ食らった後に回避ボタン連打してもね、もう反応しないんですよね。そのままもう連続攻撃ハマっちゃってるから、だからもうねマジでもう回避しようがね、どうしようもね、マジで。いやマジではめられるんですよ、はめ殺されるんですよね。大体のゲームってそうならないように、1回ダメージ食らった後多少無敵時間があって、その無敵時間の間に立て直せると思うんだけど、これ このゲームないからな、そういうこと。あれ待って、こっちじゃねえな、あれてかこれどっからだ、マジ分からなくなってきた。え待って、これ今これ目的今何になってる。新日大でしょ、新日大どこどこ、待って目的地どこ、あれあれどこだ目的地、ここここか。これどうやって行くんだ、ちょっと待って、ああれこれどうやって行くの、これこっちじゃないな、とりあえず。いやーなかなか鬼畜やねこのゲーム、マジで。死んだら毎回その経験値が全部なくなるからな、回収しないと。マジしんどいな。え、ちょっとこれ、これどうなっていくんだこれ。わかんねえ、これマップがね、くっそわかりづらいんですよね、このゲーム。これどうなっていくんだこれ。こうか？いちゃうな。これどうなっていくのこれ。え、なにこれ、合ってるこれ。え、なんかよくわかんねえな。え、なんか違くねこれ。ちょ、わかんねえ、マジで。わかんない、わかんない。どうやっていくのこれ。絶対こっちじゃねえだろ、これ。なんか変わってんだけど。どうすんのこれ。意味わかんねえんだけど、どうやってあそこ行くの、これどうやっていくのこれ。何これ、どういうこと、もう意味がわかんねえ。意味わかんないんだけど、これどうやって行くんだよ、これ。わかんねえ。あ、待って、擬態。ここで死んだってこと、ここに行けばいいのかな、じゃあ。綺麗やな、こいつ。さっきこっち来たよね、そうだよね。マスディーク出てくるかな、あ、いるね。何これ、跳ねられたらマジで危ないんだな。修理ってやったらどうなんだ、ここの機械生命体は王国とか王様って言ってましたね。奥の方に城らしき建造物が見えましたし、ちょっと行って調べてみましょうか。城ってのは様式の城、日本風の城でした。
動物倒して動物の存在もらおう。いってー、なんか弱くねえかこいつ。なんかちゃんとパープしたほうができてないんかな。やたら弱いような気がするんだけど、てかダメージくっそ食らうなこれ。3分の1くらい持って帰ったぞ。いや、めんどくせえからするしよ。おお、またピッタ。誰だよ、走って。こいつら、ドゥビー、機械生命体の言うことに耳を貸しちゃダメだ。毎回言ってるよな、これ。明らかになんか鎧みたいのつけてんだよ、これは。あの戦国武将みたいな感じだろ。森の方が多分ボスなんだろうね、きっとね。構えて、侵入者だ。直ちに陣形を取れ。出た、こいつら。おとなりだ。出た。出た、出た、出た。これマジ弾かれんな。強い、ゲロビ強い。いって。なんか弾かれるんだよね。たかが動物の攻撃で意味わからんぐらいダメージ食らうな。レベル21。
20は行きたいな。これ24やってる。全然足りねえじゃんみたいな。あ、確かに城あるね。和風、日本風の城じゃないな。気を抜くな。敵は近くにいるぞ。よそ者の侵略を決して許すか。我らが王を守るのだ。守るのだ。いけない。敵どこ？上？あ、上にいるっぽいな。やばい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 。あ、こいつらか。でかいやん、みんな。侵略者を発見。報告次第の。やべ、なんか強そう、こいつら。めっちゃ強そうやん。タイマンで一回倒す。やっ、全然こいつこれ。これこっちからでいいのか。崩れた橋を渡っていくのかな。さっきの機械生命体たち、王って言ってましたね。機械にも忠誠心が芽生えることなんてあるんでしょうか。まあ、一応アンドロイドも機械だと思うんだけどな。アンドロイドは忠誠心あるんじゃないのか。すごい、なんかデルダの伝説みたいな城あるね。え、あ、鳥この先は勝てるわけにはいかねえ。うわお、シェーアンドロイド、なんかヤバそうやつ来た。ゲームしてみたら、なんかめっちゃ強くなんだけど、絶対やばいやんこれ。うわー、やばどうやって倒すのこれ。うわー、中間か。いって、やべ、なんか中間倒すか。やばい。いや、電気ビービーどうすんだよ。やばい。いや、きついなこのゲーム。マジできつい。むずくねえかこのゲーム、ほんと。やたらむずいんだけど。マジでむずい。なんかやばい。うわー、強い。意味わからんぐらい強いな。でもこれずるいってマジで。
無理だわ、倒せんくないかこれ。どうやって倒せばいいのこれ。やばいって。やばい、ゲロミ来る。いって、これな、これ、これ無理じゃねえ、マジで。逃げた方がいいかな。いや、これなんか戦わなくていいんじゃないこれ、多分。逃げよう、逃げよう。やばい、これ。めっちゃ距離取ってる。やばい、やばい。すげえ動物だらけだ。どうやって行くの、あそこ。え？いや、わかりづれ。てか、アクセスポイントないかな。アクセスポイントないのきついな、これ。アクセスポイントないとセーブできないからね。マジきついな、これ。どうしよっかな。デカブス消えた？いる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 。どうやって行くんだこれ。いってーい。するしか強すぎるから。どこに来る？さすがに来ないよね。お、なんかいる、ここにも。あ、これアクセスポイントか。よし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 、一回セーブしよう。 OKOK、 これチェックポイントになるからね。いかにも王様が住んでそうなお城ですね。さあ、王様の正体ボスか。分かんだ。おお、ドランスになってるな。見えねえ。なんだもん、横スロールアクションなんだ。あ、これは？どっちだこれ。敵の攻撃に気をつけましょう、トゥビ。分かった。ナイエーズ。え？今なんて言いました？一体で。ナイエーズ。なんでこんなザコい攻撃でこんな食らうんや。違いますよね。もっとこう、ナインズ的な発音でしたよね。黙って敵を倒す。もう。敵の中は普通の当たり障りない攻撃でクッソダメージ食らうんだけど。しょうない。いや、欲しいんだけど。え、これ落ちちゃって大丈夫？いや、なんか大丈夫じゃなかったかな。なんかこれ上行けねえの？なんか上行けそうだけど。これ上行けねえ？あ、落ちちゃった。なにこいつ、なにこいつ。
なんだこいつ。どこに出るんだこれ。おお、すげえプレイした。めっちゃ敵いっぱいいるけど、あ、上がってるし、なんかいる、なんかいる。これ上下縦にいけないんだな。なんか今敵いたけど。いやー、なんだこいつ。うわ、出たこのミミズ。正面に来るんだよ、これ倒すの。またなんか。あ、これはどうすんだ。多分上なんかあるの。あ、違うな。下にもいいのかこれ。え、どうすんだこれ。あ、降りれた。あ、橋もあったのか。これマジ迷うわ。これどこ行けんだこれ。これは行き止まり行けんのか。あ、何これ、どこ歩いてんのかよ。もう分かりにくいなこれ。何これ、どうなってんのこれ。あ、落ち、あ、はしごがあんのか。下に降りてていいのかな。もう登ったり下がったりもわけわかんねえ。こっち海兵兵隊の喋るセリフはなんかすげえなんか人間のセリフしか思えないな。なんかすごいことした今。魔法すごいことした。海兵隊クソ使ったな。これは何？逆か。こっち？これは、あ、これで上に行くってこと？ここで戻るってことかな？これ乗っても戻れるってことか。こっちはもう何もないのかな、じゃあ。いけない。なんかよくわかんないけどいけない。
人が、え、これ どうすんのこれ、敵の割か、やべえ、もうどっから来たか分かんなくなってきた、マジでもどっから来た、本当にもうこれ何これどうなってんの、ちょっとこれ どこ行けんだこれ、あ、右か、かなり右か、これナイエスも押してくれ、え、これ押せる、あ、無理かも、ああ戻れた、え、じゃどうすんだこれ、ちょ、もうわかんねえ、マジでもうわかんない、本当にわかんない、どこ行っていいか、マジもうお手上げなんだけど、こっち、何やねこれ、もうアングルがわけわかんない、あ、でもこっち行ったことないかな、どここれ、もうわけわかんねえ、もうわけわかんない、ほんとに開かないね、いきなり、じゃあもうダメだ、ほんとにわけわかんねえ、もう操作感覚バグる、マジでもうこれどう行きゃいいかもうわかんねえよ、マジでこれ無理無理、マジでわかんない、これマジでわかんねえよ、これこれ分かる、これ超分かりすれんだけど、マジこれやばいよ、マジ頭おかしくなってきますよ、これこれ右と左しか行けないんだよね、なんかもう自分がどっから来てどこに行こうとしてるかとかもう全然わけ分かんなくなってきた、わけ分からなくなってきた、もうマップが死ぬほど分かりにくい、これやばい、マジでほんと分かんない、もう、はしご登れ、おい、どうすんだこれ、どこに行けばいいのこれ、上に行けばいいのか下に行けばいいのか、まあ、多分上だよな、きっとな、行き止まり、あー、こっち、こっちあるのか、あ、その橋があるけど、行ける、え、どれ、え、なんか橋も壊れてる、え、なにこれ、行けんのこれ、え、なんか無理っぽいな、え、どうすんのじゃあここはどうすんだ、池とかある、あ、こっちに行ってんの、これは初めてか、行っていて、いて、え、なんか言いました、うわ、なんだ、なにこれ、あ、詰めてます。よしよし。これはありがたい。もうこのゲームでオートセーブだったっけ？いや、オートセーブじゃないんだよ、確かこれ。ちゃんとこまめにセーブしてると、まじ悲惨なことになるな。さあ、王様いるかな？無限的に出てくるのかな、まあ、こいつらで経験値稼げるからいいんだけど、こいつら倒して経験値稼ごう、マジこれ無限じゃねえ、時無限説あるな、
あれ、まあ、アクセスポイントまた封鎖されてる。これ無限だろ、敵は。とんでもねえ敵で。なんだあいつ、なんかバグってね。これは敵無限やな、これ。さすがに。アクセスポイントだったってことは目線の前なのかな。あ、でもまたよしよし、セーブしとこう。今結構多分経験値稼いだと思うな。あ、無限ではないんだ。 OK。 さあ、王様いる。お、さあ何者だ。え、子供、赤ちゃん、なんだ。あ、さっきの玉みたいなやつ。これが王様。赤ん坊やん。おお、誰誰誰。あれ、あれじゃん。あ、違う、わかんない。誰、え、なになに。え、 2B じゃん。2B じゃないか。 2B、 あれアンドロイドだよ。アンドロイド、しかもあれはヨルハタイプじゃないか。じゃあ味方、仲間ってこと。特殊性機体を確認、破壊を推奨。破壊、どうして。 9S 行くよ。 2B。 え、バンカーより 2B 9S へ。 A2 指名手配中である。 A2 のブラックボックス信号をこちらで探知した。いえ、めっちゃ強い。お前たちの前にいるのは敵だ。強すぎやこいつ、やばいやばい。でもあれは、奴は雑草兵だ。何体もの追撃部隊を破壊している。いやー、破壊していると殺されるぞ。レベル22。痛い、やばい、死ぬ死ぬ死ぬ、やばい。おい、やばいってやばいってやばいって。もうアイテム使いづれえな、これマジで。もう避けろよマジでよ。いや、俺回避ボタン押してんだけどな。はめ殺せ、はめ殺すしかねえぞ。回避ボタン連打するわ。回避ボタンも連打するから。大剣を分回していく。おー、うげえなこれ。うっせーなー。え、もう王様こいつ。攻撃が単調すぎる。あ、もうちょっと
やってる気分だね。あ、もう一体いるよ。あ、クロピじゃない。どうしてどうして裏切ったんですか。裏切ったの司令部だろ。え、めっちゃ意味深なセリフやん。トゥービー追いかけましょう。ここにいたガキは何だったの。赤ん坊みたいなやついたけど、え、これ降りて大丈夫。逃げたか。バンカー、こちら 9S 司令官につないでください。バンカー了解、司令官に接続します。司令官、ターゲット A2 の破壊は A2 失敗しました。そうか、しかし2人が無事でよかった。あれは非常に危険な個体だ。うかつに近寄らない方がいい。司令官、脱走って一体何が。その情報は機密事項になっている。教えられない。そうですか。 2B、 何、パスカルのところに A2 の情報を聞きに行こう。何か知ってるかもしれない。わかった。パスカル、こちら 9S。 おお、ご無事でしたか。うん、それより君に聞きたいことがあるんだ。聞きたいこと、何でしょう。通信はダメだ、直接聞きに行く。わかりました。敵の侵入を防いでいたゲートを開けておきます。そちらから村に入れるように手配しますね。パスカル、最後まで味方のままでいるのかな。どうなんだろうね。あれ、待って、アクセスポイント取れば上か。あ、これか。オッケー、よし。とりあえず今回は、時間なので、ここまでにしようかなと。いや、もうちょっとできるな。もうちょっとやるわ。やっぱパスカルのとこ行こう。パスカルの村、早く買っておきたい。はい、大量に買っておこう。話すよりも実際の記録を見てもらった方が話が早いな。転送しない。あ、転送しないダメだ。話すよりも実際。あ、すごい。録画みたいになってる。ありがとう。各地を警戒しつつ一度レジスタンスキャンプに戻ろう。自我データのチェックと補給が必要だから。
サブクエストやろうかな。サブ系攻略しまくろう。裏切りの夜か。この辺行けんじゃないかな、多分。レジスタンスキャンプ。これは？これ裏切り夜か。あと何かあるかな。こんなもんか。いやでもこれ裏切りの夜かって、これさっきの A2 の方じゃねえの。なんかそれっぽい感じあるな、ちょっと。普通にレジスタンスキャンプ行くか。情報をパスカルに聞いたの。え？司令部に許可なく機械生命体にアクセスするのは推奨されない。うん、ごめんなさい。でもそういう好奇心旺盛なところは嫌いじゃないよ。なんか変な男レジスタンス。ありがとう、トゥビー。私たちの敵は機械生命体だから、それを忘れないで。オペレーター6オより 2B さんへ。定期連絡の時間です。こちら 2B、 問題ない。 2B さん聞いてください。今日花の画像データを見てたんですけど。花？ええ、バンカーに記録されてる少ない資料の中に月の涙っていう花があって、これ髪飾りとかにしたらクールな 2B さんによく似合うと思うんですよね。必要ない。まあまあ、そう言わずに。おしゃれは女子のたしなみですから。また可愛いものを発見したらトゥービーさんに報告します。そんな情報必要な。以上、オペレーター6オでした。それでは。サブクエストは同時並行で受けられるから、もうガンガン受けた方がいいな、一緒に。よし、とりあえず、今回はキリが良いので、この写真の場所か、ここまでしようかなと思いますね。砂漠のどこか、あとは森のあたりかな。ちょっと探してみましょう。はい、ということで、ご視聴ありがとうございました。